世の乙女を癒す日とする。みんなゆっくり休んでいて。癒すと言ってもお湯しかないのね。まああなたなら仕方ないのかしら。姫巫女殿、どうだろう、あまり立派ではないかもしれないが。そんなことはありません。間近で見るととっても大きくてふわっと柔らかそうです。まじまじ見られるとちょっと照れるな。でも少しくらいなら触っても大丈夫だぞ。羨ましいです。ああ、何を食べるとこんなに大きくなるんでしょう。これは一体何の話を。お願いします。さあ、はい、その態度にその目つき、女ごときと侮っているな。まだまだ、そんな打ち込みぬるいぞ。お前にもわらわを手にする権利はある。それを証明してみせて。一切承知。俺たちに守れだなんて無責任すぎると思います。ったく乱暴だな。うちの女衆じゃあるまいし。お願いします。はい、確かにご立派ですな。しなやかで可愛いメストラだろう。よし、特別だ。私の愛子と戯れても構わないぞ。ほら、思ったよりなめらか。いいお湯じゃない。お前はもう包囲されているぞ。なんて。ちょこっと汗をかきました。ジャブーンとお風呂いただきますね。そうか。待ってくださいよ。あれ？お前のような何食わぬ顔の男が一番怪しい。女風呂は断じて覗かせない。マリアが入浴中だ。話し相手が欲しいところね。誰でもいいからいらっしゃい。明日ないぞマリア。もっと乙女のつつましさをわきまえろ。あら、なんだかちょっと納得いかないわね。男衆はナオトラ様や私たちに頼ってばかり。おやさんはそこらにいる鹿じゃない。角が取り外しできる途方もない鹿だ。いや、さあ力ずくで踏み込むとはハレンチな。想像しいわね。これくらいで大げさに。乙女にとって憩いの時の大切さがわからないのか。ナオトラ、あなたちょっと暑苦しいわよ。ほら、勝手に下がるな。前へ出ろ男衆。すみません。私が倒れたらあの子たちはどうなる。
一撃、乙女の嘆きと知れ。やめるな。ガテンと行くっすよ、おやさん。乙女の玉肌を傷者に。相応の覚悟はできているな。私としたことが乙女の憩いを危険にさらすと。まだだ、より多くの乙女たちを癒していかねば。命に変えても守る。でもどさくさに紛れて。バカ、ナオトラ様に見つかったらどうなるか。でも気になる。あら、あなたのものになるってこと。わらわを取らせさせてくれるなら考えてみるわ。あれ、もしかして無実でしたか。は我慢してみせて。いいわ、もっと欲に溺れて、もっとむき出しにして、わらわをとろけさせて。また少し汗かけっと。今度の湯船はどこがいいかしら。頑張りますだって頑張ります。キリンジ、鹿之助、大活躍。で、あれで、あ、待ってください、おやさん。